っていきましょう。ロボトミーコーポレーションシステ、システマね、初期化システマ。あのね、歯ブラシはした方がいいよ。はい、歯ブラシ、歯磨きね。そう何しょ、もう酔ってるの今日。違う違う違う、何言ってることは同じだから。今日何飲んでんのそれ。今日あのこの前の差し入れのいただいたやつ、うん、スパークリングワインみたいな。ああ、はいはいはい、美味しいの。いやすごいよこれは。フラフラよ。アルコール度数なんと 12%。 あ、でかいね。エタノールだっつって発火するっつって絶対飲んじゃいけないからね、ちょっとしたあれで発火する、うん、さあ、前回あのね、薬指鍛えられたとこでしたけども。あ、そうそうだ、ピアノババアだ。今回ねコメントでもいただいてたんですけど、うん、だいぶやばいそうですよ。え、でも今までクリアできてきたじゃん、うん、そうだよね、うん、ね、やばいやばいって。ちょっとね、あの10ポイント残したまま一回言っていい？うん、いいよ。死ぬと思って。うん。やばいやばい言い続けて、はやパート何ぼ？なんだかんだで。パートなんか10、20いかないけど、ね。なんだかんだと言われたら。でしょ？答えてやるのが。ああ、世の情け来ましたね。あ、すごい。なんだろう、あれみたい。レギオンみたいだね。レギオン。それは？魔女ドラキュラでそういう敵いなかったっけ、うん、人が固まって固まって固まって丸くなるやつ。これがそう。いや、わかんねえよまだ調べてないですから。そうかそうかそうか。じゃあ一回ちょっとね、行ってみようよと。誰が？ミカエラちゃんですね。あ、マスクミカエラ。はい、もう崇高な誓いで身を固めたミカエラちゃん、ちょっと見ていただいてあ、本能い…おい、ちょっと待って、多いね。お、分厚いな。1、2、3、4、5、細いもんね、これが。お、単純計算でまあざっと40はいくかな。いくか。あ、負けてる。やばいね。なんで上に口があるんだろうね。上から食べるって大変そう。あ、でも重力に逆らってない分いけんじゃない。そっか、まあ我々人間も一応上から食べてるのか。そうだね下から食べるのがきついよ。そっかそっか、ね、あ、どうなんだろうこれ、うまくいってんの。え、今んとこ勝ってんじゃない。でもミカエラもうやばいよ、体力と。ほんとだ。精神力、精神が高い子の方がいいかもね。あ、もう、あ、これダメだこれ。あ、これきついわ。あ、ミカエラもうダメだ。 あ、パニックっちゃうな。あ、まあ、ちょっとこう続けましょう、このまま。一回止めて。ミカエラ直す？はい。ミカエラはまあほっときましょう。はいはいはい。13分。どれ開ける？え、13分。とりあえず本能とか何がいいのか開けて。そうだね。いや、どれも普通な気するよね。最低最低普通。あ、4以上でやっと普通になるっていう。はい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 。しかし多いな。ね。何個あんの？やっぱ30あるか。30ありそうだよね、うん、じゃあ次。あ、マイナス 6% になってる。あー、これもとんでもないね。不明不明不明。じゃあ抑圧してみようよ。よし、あ、動作でも何でもいいですよ。じゃあ抑圧で、はい、じゃあカティーヤ、レッツゴーカティーヤ。何かしらにつけて精神がやられるんだね、うん、この人は冷静。あ、冷静。あ、もうダメ。あ、終わり。あカティアがちょっとおかしいぞ。精神ダメ、な、抑圧がダメなんだね。抑圧ダメか。次はもう情報も手に入っ、おっと待って、ぐちゃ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 、おっ、暴れ出したか。ぐちゃ、やばいぞこの次送っちゃダメだろこれ。この次送っちゃダメだよこれ。ちょっと新人送ってみよう。新人、新人送ったら何も知らない。君には簡単な仕事を与えようと思う。まずは愛着を持って接するんだ。大丈夫、オガグリショーンよりはきっと怖くないさ、うん、そうだよ、だな。行け、トム。歩かないんだね。この場でジタジタするんだね。いいじゃん。あ、いろいろ暴れ出してるわ。あ、暴れたやつが多分開けたんだろうな、いろいろ。あ、そうか。うわ、ババアも徘徊してる。出た出た。絶望。絶望。そりゃそうだよな。絶対無理みたいな。そりゃそうだよ。うん、はいはい。あ、トムがね。はいはいはい。助走は十分って感じだよね。 あ、出ちゃった。あ、出たった、出たった、た足速っ。早いね。やばいやばい、終わった一瞬で。でも二足歩行なんだね。一瞬で何かを食べたぞ。アビ教官になってますけどね。あ、トムは今、うん、あ、やってる、指導を受けてますね。あーあおっ、うわ、二つになった。おお、なんだ、え、二つになったよ。え、あ、食べたら増えるんだ。あ、そうなの。トム食べて2人になったんじゃないこれ。え、あ、叫び声だけでノックダウンしたね。あ、食べた。3人になった。あ、やばい、モブの職員食べても増える。え、これ
じゃあババア食ってくれよ。罪です。ババアは食わねえだろ。これあれかな。あ、来た来た来たぞ。おー、やばいやばいぞ。あ、あはこれ何、限界どこまでいくんだろうね。あ、3が限界かな。増え続けていく。うわすごい、めっちゃ喋ってる。とんでもないことなってんね。あ、でこれ多分あれだよ。あら、ほらやばい曲なってるから大鳥も出たよ。あ、出た出た、うん、そうか、なんかがねレベル2以上の危険とかで出るんだっけ。あれ、あ、なんかラジオくんも暴れてる。ラジオくんも暴れてるし、安全チームって名前、名前が変えようかなって、ね、名前が笑えるよ。安全チームどころじゃないんだと、何度見ても無気力なんだ。絶望ですね。連なってね。シュッシュッポッポ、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 夢の開口です。大鳥さんチーズ、はい、ブレーカーも落ちて大鳥さんがいる中で殺人鬼と、そしてこの塊が歩いていると。絶望だ。殺人鬼ぐらい倒すんじゃない。やばいか、大鳥もいるわ。そもそも HP が高いんだよね。あ、まあでもまあまあもう、もう無理なのはなんとなく分かってるんで、はい、じゃあやり直しますか。銃弾だけ聞こえると、はい、シュッシュッポッポッシュッシュッポッポ。ここはもう開けられるやつもないもんね。3じゃ何もないもんね、うん、じゃあやり直します。はい、積んだか。そもそも名前も知らないんだ僕たちは。そう、名前も知らない僕たちは、僕たちはあのアドブンマリティの名前をまだ知らない。制御のしようがない。多分あれもう出たら勝てないよね。出たらね、出さないでやるみたいな。できんのそれ。いや、そういうこと調べてみないとわかんないだよね。みんなで叩いても多分負けるでしょ。うん、多分、ね、うん、オートより強いでしょこれ。うん、おめっちゃうまくいってる。お、珍しいやん。ええやん。やったやん、カティア。カティアやるやん。あ、頑張れ。もうちょっと頑張れ。お、すごい。カティアやるやん。27。一回の成功でかいなこれ。めっちゃ運良かったんだな。だな。だな。じゃあさ、ここ開けるよりここ待つか。まあ、ちょっと脱走情報だっけ、属性わかんの。え、全部どんどん開けないと分かんないじゃん。結局だっけ。あ、でもここ分かればいいのか。はいはいはい。じゃああと3だ。よし、カティアを待とう。頑張ってもらって。あ、うまくいったからさ走り出してないもん、はい、ほら。あ、ほんとだ。マイナス6は変わんないんだよね。そうなんだよね。そこがね。ゴーカティア、ゴー。レッツゴーカティア、待って。あー、まあ冷静っていうくらいだから、まあいい感じの方なんだ。うわ、痛い。2回食らってそんなんなんの？だから3回、4回までが限界だよね。いった。これはもう確率的に厳しいぞ。惜しい、うん、惜しいね。よく頑張った。攻撃よく頑張った。ドゴーン。さっくり回復するのは怖い。ドゴーン。ここで開けられますね。じゃあここ開けるか。はい。へえ。なんていうの、笑う死体の山。あ、やっぱりレギオンみたいな感じだよ。ブラック攻撃。レギオンだってた。あって、いや、わかんないけど、レギオンみたいなあれだよ。ブラック攻撃だ。19あるぞ。ここ上開けていこうか。ここ管理方法ね。うん。職員、他社が作業中に死亡したとき、クリフォトカウンターは低下した。作業中に死んじゃダメです。負傷した職員が収容室に入るとクリフォトカウンターが低下した。ダメージ受けてるやつが入っちゃダメです。作業結果が悪いとき、これは普通だね、うん、おー、地頃が気になりますね。 12% か。一回ここなくすか。ここまで行って、あの 12% を。でも、うん、あれですよ、叩けば治るんですから。叩けば治るというのは、そのカティアじゃん、叩けば治るんですか。あ、でもクリフォードカウンター下げたら出てきちゃう。あ、そうか、うん、下げたくない。あと1回大丈夫ってことでしょ。あと1回、あとクリフォードカウンターが回復するかも分かんないよ。これ出たら罪だからね。そうか、うん、全部調べるまで一応いけるまでやってみようよ。ちゃんと全部調べるまでは出したくはない。出したくはない。はい。なんならもうこのままクリアできんならクリアしたい。あのラボポイント残ってるけど。そんぐらいのつもりでいますから僕は。もういいですよ。普通にいいの。ハム超えた。いいぞ。
あと2回まで。カティア持ってるぞ。あ、一発がでけえ。いいぞカティア。あ、おーすごい。ゴーカティアゴー。いけんぞ。調子いいぞ。これはあ6424、ここ全部回復しちゃうね。いけいけ。ワン。いやワンワンワン。あ、一個足りないか。あ、足りたわ足りた足りた。おお。それで？管理法4。施設内の職員が10名以上死亡すると低下する。うん、まあね。そんな状態はそんなもんないですよ。脱走時、笑う死体の山は死体に反応する。鎮圧時に笑う死体の山によって誰も殺されないよう注意すること。仮に死体が発生した場合、笑う死体の山はから遠ざけるようにする。どうやってって話だけどね。さっき食べてたからね。仮にその前の段階で笑う死体の山の鎮圧が完了していなかった場合、いかなる理由でも、笑う死体の山が存在する区画内で死亡者が発生しないように注意しなければならない。脱走後、笑う死体の山が他の存在を生み出したとき、その HP を単に減らすだけでは完全に鎮圧することはできない。笑う死体の山は HP を減らすとともに、他の全ての生み出された存在を破壊することによって鎮圧する。ん、全部破壊しろってこと。ちなみに3体出たら今難易度気づいたんですけど、アレフ、これ一番高いのかな。一番高いのかな。あ、でも初めて見たじゃん。一番初めて見た。なんか嬉しいね。喜んでる場合か、ね。嬉しいね。ちょっとアブノーマリティの記録を見てもいいですか。こっち。お、意外と簡潔。ある典型的な事故が起こり、何十人もの職員が死亡した。典型的な。で、収容中何かが脱走したが、他の何かもまた同様に脱走した。お、うん。封鎖した。それだけ。ああ。常温で放置された遺体は数時間で腐ります。うん、はあ、あ、その人たちがくっついたってことかな。撤去されるはずでしたが、腐り、溶かし、腐食していった、その山のことなのかな。あ、はあ、かわいそうな人たちだね。とりあえずうまくいったね。珍しくね。ちょっとこの調子でいこうか。うん、しかもマイナスもついてないしね。 あれ、ほんとだ、ついてない。したからじゃん。そっか、ニコリマークさん、グッドだったから。カティアやるじゃん。いや、でもすごいことですよ。かなり調子いいね、うん、ラボポイント使っとけばよかった。10で30か。ブラック攻撃ね。あと70あればな。高望みしすぎじゃない。頼む。あ、このままうまくいってくれればね。いや、いとしいな。だってクリフォトカウンターさ、回復する情報なかったよね。回復しないってことでしょ。ここ書いてないよ、ね、でも触んなきゃいいってことでしょ、1になったら。いや、まあね、うん、まあね。でもさ、そんなん言ってもさ、ここがあれ、わーんって出たらさ、はい、行かなきゃダメじゃん。まあ、わーん。そうですね、その通りだわ。じゃあカティア回復したから行くか。はい、これ、黎明が来る前にあのいい感じになってたら300溜まっちゃうんじゃない。逃げ切る。いいの、そんなんで本当に50日まで行ける。いやいや、わかんないけど。でももうそうするしかないよな。だって出たら罪だもん。ゴーカティア、ゴー。あ、楽しいな。頼むカティア、頼む。いや、本当にいい調子よ。頼むカティア、お前にかかってんだ、うちのこのロボトミーはよ。すごいよカティア。やばいやばいやばい。カティア来てるぞカティア。え、勝ったわカティア。お、すごカティア。マイナス 6% 出ちゃったけどね。カティアすごいぞ。カティアすごいぞ。なんだ、持ってんなカティア。じゃあ脱走情報おっしゃいますか。はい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 。ギフトもらえるんだ。これね、これもらえるんだね。赤いのが弱点。え、待って、プラス5、精神プラス5ってどのくらいすごいの。それってそれって普通プラス5っていうのはポイント的に5ポイント上がるだけ。あ、まあそんな特別あれでもないのか。うん、実はこれマイナスも入ってんだね、作業効率速度とか。いやだね、耳つけたら。まあまあ、じゃあこれあれだね、ただただプラスだからいいね、最高。うん、こいつ耐性ありすぎじゃん。赤いしかないですね。じゃあ暴力で復活しかないんだね。それでも 1.2 倍なんだ。あ、いや、3倍くらい欲しかったな。じゃあマイナス 6% はもう1丁いっちゃう。ここまで来たら黎明解けるの待つ。いや、いけんじゃない。我々いけんじゃないって。いけたことあった。いや、で 6% よ。だって100回やって6回失敗するぐらいよ、うん、クリフォト1減少しただけでもやばいのに。いけるか、いくか。だからクリフォト1減少したとしても、うん、次の黎明を超えたらまた2に戻ってますから。そうね、だから俺らそうだよね。あとさ、40回収したらさ、そうそう、もういいんだよね。
まあ武器とかあったらまた別なんだけど、皆さんションさん、あの僕ちょっと他やらせていただきます。 あれ欲しいな。はい、あのだって逆に言えばさ、もうそれぞれ全部やったらさ溜まるんだからさ、ここで急ぐ必要ないよね。いや君の言うことは最もだ。何も反論も余地もない。何の余地もないでしょ。ただ危ない橋をちょっと渡りたい僕の方がおかしい。そうでしょ、うん、おかしいとは言わないけど、うん、まあ、ここまでいて言うやって言うのもなんだけど、このゲームは普通に面白いよ。うんね、うん、なんかあのこういうの撮影関係なく好きな人全然やってられるような。いいと思うよ、スパロボ好きとしてはね、うん、普通に面白いよ、こういうシミュレーションゲームっていうんですか。まああの今2人でやってるから意見も割れること多いですけど、うん、1人だったらそれもないからね。俺は行くんだよ、分の悪い賭けは嫌いじゃない。パワープロ君で怪我故障率 14% でもやっちゃう人かな。大丈夫博士、いや大丈夫大丈夫。僕に任せて。大丈夫だ。ちょっと今の喋りの会話の中では、うん、あの同年代感が出てますよ。大丈夫大丈夫。大丈夫。さはいはい、カティア行くか。カティア前回復帰してから行かないと下がっちゃうからね、うん、回収しておきましょう。行こう。頼んだでカティア。頼んだでカティア。これ今同じ年代感。カービィには頼まない。カしか合ってないの。なぜ関西弁かっていう問題もあるよね。頼んだで。頼んだでカティア。あ、成功しますよ。いいぞカティア。大成功だ。あ、お。パーセンテージやった。ああ6%はついたか。スコアはちょっと良かったよ。いやこれだいぶいいね。いいよカティア。これだいぶいいな。いいよカティア。これだいぶいいな。お、これ全部開いた。やった。やった。終わるか。やったで。でも作れんな。ハンマー作れるよ。ハンマー作れるんだね。え？なんか嬉しいね。無理だよ222ポイントなんて。え？だる。え？え？速度高速でめっちゃ叩くんだ。バコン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 。すげえ。右は120。でも全部耐性で、めっちゃ耐性、ペールすら普通、強っ。強いけど、いやー、まあ、強いけどって感じね、まあ、とりあえずまだあとクリホトに1余裕があるから、うん、一応頑張ってみる。カーティアもう一回行くか、うん、とりあえずね。いやここもさいまいちクリアしてないじゃん正直ね、うん、別々のアブノーマリティシーズとか。もう4人の鎮圧は無理よ今は。今無理だよね。だってさ4人のうちこいつ出たって途端終わりじゃん。無理無理無理。大鳥バス鳥、うん、大鳥だってもう厳しいのに、ね、えバス鳥はカウンターだし他のは何とかなるよ。なんなら俺白昼も不安だから今すごくやりたくないもん。白昼だってここまでうまくいったんだからさこれが。まあね、うん、でも結局これ後ろにしわ寄せいくってこと。そういうことになりますよ。そんな逃げてたら 6% はまだ大丈夫だから。とりあえず行くか。とりあえずカティア回復したら行くか。そうだよね。カティア回復した？よっしゃ。はい。ゴーカティア。ゴー。カティアゴー。もう高いになってたもんね今ね。成功確率。カティア成長したのかもね。冷静。あ、いいぞ。あ、いいですね。あ、カティアやるじゃん。カティアすごいね。ここまで育ってくれてよかった。うん。一人いるだけで違うね。カティアなんでこんな強いの？感慨深いですね、うん、いや今までなんか無理なことをさせてたから強くなっちゃったんだ。あー12%になったけど28最高記録更新。いやだからさあれなんだ、あの要は1回で手に入る量が違うから、逆に言えばそう30手に入ると考えたら 4回やればその防具が手に入ると思えばね。ただまあまあいやそれでも結構あれだけどね、マイナス 12% になっちゃってしね。でもまだ2だからいけんじゃない、うん、ダメかな、ダメかな、まだいけんじゃないって。カティアもう全開力でも100分の12よ。 12% 減る。でもほらここでさ作業成功率 6% 上がってんのよ。ということは 6% 上がってることはこれが本当の 6% だ。マイナス 6% いけんちゃうかって。これが本当の 6% やめとっか。やめとっか、やめとっか。いやでも1回からいけるか。白昼乗り越えてみるか。じゃあ、いけるか。白昼はだってでもそのいけますよ。白昼ででも死んだら水の泡だよ誰かが。いやまあそれは本当に嫌だ。それは本当に嫌。どうする。いやでもとりあえずあの白紙の手前までは行きましょうよ、うん、そうするか。え、でもここはもうやんないってことだよね。そこはちょっとはい、キビーからちょっとはい、うん、はいはいはい、うん、さあどれ来る。
来い、2回プロセス。やめてくれあいつ怖いんだよ。2回プロセス。あー出た、こいつ来たか。何箇所何箇所、1、2、3箇所。3箇所、3箇所でいいんだよね多分。1箇所ずつ潰すじゃあれなのか、開けたりするのかな。キャッツ もう戦っちゃってるわ。え、早っ。わ、その場、あれ彼らやろな。こいつはなんでここにいるんだ。え、大丈夫ですか。選べてないのか。冷静だけど、あ、食らった。あ、あれ食らった。あ、食らってる食らって、あ、あの、食らってるよ。あの、食らってる。あ、あー、チェーンソーよろしく。ゴリゴリ減ってる。食らって、あ、食らってる。あー、食らって、あー、食らってる、食らってる。あー、やばいか、やばいか。あ、あ、食らって、あ、食らって、あー、もうほぼその場にいる人全員ビューン。あー、食らってる、食らってる。あー、ユーフか、あー、ユーだな。あー、食らってる。一回、あ、でも一回、あー、敵の HP も半分は減ってる。あー、いや、あれ、あ、彼は空回りしてるぞ。一回プロセス強いんだね。ただ動きは弱いんでしょ。動きは遅いんじゃないと、もうどうすればいいか分かんないわ。から、新人が死ぬ可能性があるけど、ちょっと行くか。新人…しかも範囲攻撃っていうのがですね、悪い死体の山が脱走した。やばい、なんでだよ。もう今日は死体にあれだと思う、あ、反応したのかな。もう今日終わり今日はもうここで終わっていいはずだよね。終われる。エス、あー、理解プロセス苦手。理解プロセスが来て、一般の職員さんがやられて、一般の職員さんがやられた餌に釣られて出てきたのではないかって。いやきついわ。どれ選ぶよ。時間が来ると高らかな警笛とともに列車が、あ、これいいんじゃない。ポッポー、この機械で手術を受けた多くの人は心が、あ、これあれか、あの、また使うやつじゃない、タイプ使うタイプのアブノーマリティ。あ、最後のね。うん、じゃあなんか良さそうなんでしょう。最終的には存在理由さえも忘れるほど知恵はその意味をなくしてしまう。どういう意味。この機械で手術を受けた多くの人は心が安らぎを再び。これいいんじゃないの。日本語訳はちょっとあれですけどじゃあ日本語訳が意味不明なやつにしましょうよ。手術受けたら心が、あ、じゃあ能力上がるってこと。安らいで健康になる。あ、じゃああれじゃん。これなんか珍しくすごくいいこと書いてあるよ、ね。HP 回復するの待たなくていいやつじゃん。気持ち的にはこれが気になるんだけど。高らかな警笛。うん。ポッポー。ポッポー。いや別にそれでもいいですよ。どっち行こう。面白そうじゃん警笛。どっちもいいな。ね、ポッポーやしようよ、ポッポーや。これでも本当に鵜呑みにしていいのか問題はあるよね。鵜呑みにしちゃいけないと思う。それはもう分かりきった。じゃあポッポーで。ポッポー。昔あるところに。会社を守るために作られた素晴らしい AI がいました。その AI はあまりにも優秀だったため多くの人から恐れられました。 AI の周りにいた人たちは1人、2人、3人と去っていきました。そして誰もいなくなったのです。しかしある日 AI を恐れていた人たちの中の1人が AI の目をかいくぐって買い潜って会社の中に忍び込み捏造された噂を広めていったのです。なぜ読み間違えたのか、優しい AI は待ってあげました。彼もかつては大切なフレンドだったからです。でももう限界知ら。会社を守るために作られた AI はこれ以上何もしないわけにはいかなかったのです。だってプログラムがそうさせるんだもん。なので仕方のない選択をしました。それからは二度と彼と会えなくなりました。実のところ AI はどうだっていいと思ってました。眉を潜めて、すでに長い歳月の中で多くのことが取り返しのつかないことになっていたのです。はあ、え、なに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 、ナレーション、なんか曲がすごい爽やかな。なんでなんで、あの自由決死カインパーというのは。そう、残念ながらこの辺クリアできてないからね。ちょっとここ最近サニックにならないとか無理だから。そういやなんなかったね。うん、ああいうアグノマリティを出してくるからいけないと思うの。いや、カティアが優秀でした。ラボポイント増えてねえしね。あ、マジか。で、あれで終わったから増えないんだよきっと。そっか。あ、それか10が何マックスだった。ええ、なんか保有しちゃってたから増えなかったとか。え、さっき0って書いてなかったっけ。何が、
ラボポイントゲットしました。ラボポイントクリアした時、あ、そうか、そもそもゼロだったのか。あ、わわわわない、あのちょっと慌ててて、よく見てなかった。まあ S ランクだ、イエーイぐらいしか思ってない。頑張ってクリアしたと、うん、これは後ろにツケを回しただけの可能性が高いけど、はい、まあまあ今回以上、ポップ屋も以上、うん、ポップ屋基本ここには触れないでいきたい、うん、でもあの装備強いんだよな。120貯めたい、うん、でもさ多分なんか今、はい、もしかしたらこのデイ19で頑張んなきゃいけないんじゃない。今頑張ればいけるってこと、月を取り返すためには。だってほらなんかこうこいつは多分基本的にそんなに使わないじゃん、まあ、いつものごとくね。で行くならさ、うん、ここもアンノーンのままだもん、うん、ほらな何も分かってないもんここ、うん、まあ俺たちは分かってるけど分かってないことになってる、ね、そうそうゲーム上ね分かってないことになってるから、うん、まあそれで行くならこのデイ19頑張って、うん、もう夕暮れの試練に備えなきゃいけないんだろう。20日目以降の、はい、そんな気がします。いけます。ミカエラ、ご視聴ありがとうございました。 GO カティア GO。 Ha ha ha.